はい、レオンチャンネルです。デラックスバイソンキングが発売されたことで新しい合体ロボが増えましたので、今回はいろんなお供人を使って妄想合体していきましょう。顔のパーツの作りがデラックス手裏剣エンジンと同じですから、多分バイソンキング UFO とかバイソンキングパオーンができると思うんですよね。ではまず武器パーツを UFO 丸の三連ビームに付け替えて、顔のお供人手裏剣を一旦外して UFO 丸のお供人手裏剣を上からはめます。完成、バイソンキング UFO です。はい、音声はちょっと編集でいじってますけど、顔はバッチリ入れ替わりましたね。全体はこのようになってて、基本はバイソンキングと変わらないんですけど、三連ビームがちゃんと持ててますし、顔もロデオ丸のパーツ部分に問題なくはまってます。顔と武器が変わりますから、だいぶ別物に見えますね。ただここに UFO 丸をはめることはさすがにできないかな。上から、あ、でもジョイントとかもありませんから。あ、すごい！ここ、この持ち手部分にパーツがちゃんとはまる。おー！ここここ。ロックはされませんけど、長さバッチリ。体勢をそれっぽくしてあげれば、おー！乗れますね。ただ顔は下に向いたままですし、お供人手裏剣をはめるジョイントもありませんから、未完成っぽい感じで終了ですね。あ、でもこの上から武器パーツを元の位置に戻すことで、はい、UFO 丸のコックピットが若干顔っぽく見えますかね。さらにお供人手裏剣を元に戻せば、はい、真の合体のこれこそバイソンキング UFO ですね。まさに妄想合体。無理やりな感じが非常にいいんじゃないでしょうか。なんか恐竜じゃの頃をなんとなく思い出します。ということは、バイソンキングバギーにも乗ることができるってことですよね。はい、バイソンキングバギー UFO です。後ろから見るとちゃんとエンジンもありますし、UFO 丸のお供人手裏剣をここにはめれば、はい、さらにそれっぽくなりますね。バイソンキング、こう遊べる、こういう非公式っぽい合体いいですね。ではそれを踏まえてパオン丸も行ってみましょう。手裏剣人パオン同様、両手に持たせて、さらにお供人手裏剣をロデオ丸に上からセットすれば、完成、バイソンキングパオーンです。これは違和感ゼロ。ちょっとグリーンが浮いてますけど、顔のゴールドカラーがすごくマッチしてますね。この辺はおいおい公式でもありそうな感じです。おー、素晴らしい。さっきの UFO より本当にマッチしてます。全体はこうで、近づいてみるとこんな感じ。ただ UFO 丸と違って、さすがにパオーン丸は関節の形状が固定ですから、乗せることは無理ですね。この辺に乗るのが限界ですね。ただ割とパイロットっぽい感じにはなってます。では次はロデオ丸を手裏剣人に乗せてみましょう。体勢をお座りポーズにしておみこし部分に入れ替えます。外してはめると。あ、もうすでに背中のこのジョイントがありますね。これは間違いなくいけます。セットしてロック。あとは手元のコントローラーもジャストフィット。メットを元に戻せば、はい、真ん中がロデオ丸の手裏剣人が完成しました。やっぱりちゃんとハマるように設計されてますから、違和感ゼロですね。逆に忍び丸はバイソンキングに対応してるんでしょうか。上からカチャッと、あ、これもバッチリだ。ロックするジョイントはないんですけど、持ち手がしっかりはまりますね。ただ、顔は左右方向しか動きませんから、下向きポーズになっちゃいますね。めちゃくちゃ元気がない感じです。
ただ、おともに本体はバッチリ乗れてますね。ロボット状態ももちろんいけるんですけど、顔のパーツをはめるジョイントがありませんから、セットできないんですよね。なので、この状態で完成です。はい、ということで、デラックスバイソンキングを使って、いろんな妄想合体をしてみました。意外といろんなおともにと合体できて、ロデオ丸本体も手裏剣陣に対応してますから、いろんなパターンで遊べますね。しかも、ロデオ丸はプレ版で超合金化も決まりましたから、そっちの予約開始も楽しみです。以上、デラックスバイソンキングの妄想合体でした。はい、チャンネル登録をすると最新の動画が見やすくなります。パソコンでご覧の方は画面のボタンをクリック。スマートフォン、タブレットでご覧の方は動画説明欄か画面の下のチャンネル登録ボタンからよろしくお願いします。